アクセルを踏むとバスン、バスンという音、スパークプラグの劣化が考えられ、様々な不調の原因になりかねません。普通車は2万 km、軽自動車は1万 km が交換目安です。アクセルを踏んだ時にガラガラ音がしませんか？冷却装置の修理、交換は数千円で済みますが、ラジエーターの場合は数万円かかる可能性があります。しかし放置は危険です。